皆さんこんばんは。今回はサトウキビ畑、涙そうなど多くの名曲を生み出した歌手の森山良子さんについてお話しします。歌手活動の一方で、三重と良子のおしゃべり泥棒などのバラエティ番組や映画、箱入り息子の恋、テレビドラマ第二楽章に出演、そして現在ではカムカムエブリバディにも出演するなど、女優としても活動されていますね。まずは軽くプロフィールをご紹介します。本名森山良子、生年月日1948年1月18日、74歳、出身地東京都、血液型 B 型、息子はシンガーソングライターの森山直太朗さんで、いとこは歌手のムッシュ鎌谷さんだそうです。森山さんは1967年にこの広い野原いっぱいでデビューすると、次々とヒット曲を出しました。デビュー曲のこの広い野原いっぱいは音楽の教科書にも採用されているそうです。そして今日の日はさようならは、誰でも一度は耳にしたことがあるほどで、馴染み深い曲をたくさん作られていますね。さらにサトウキビ畑、涙そうはあらゆる世代の人たちから支持されていて、ロングヒットを記録しています。そんな森山さんは22歳の時に兄を急性心不全で亡くされています。森山さんにとって兄は親友にも言えない悩みや仕事であった辛いことなど、何でも打ち明けることができる人だったそうで、兄はどんな愚痴も文句を言わず聞いてくれたそうです。森山さんはそんな兄を突然失い、時が経つにつれて悲しみは癒えるどころかますます大きくなっていったそうです。そんな時に沖縄の3人組ユニットのビギンから1本のテープが届きました。それは森山さんが以前にラジオの公開録音用に依頼したものだったそうで、自分で歌詞をつけようと考えていたものでした。そしてその中には涙そうというメモが一緒に入っていたそうで、沖縄の言葉で涙がポロポロあふれて止まらないという意味だと知ると、兄を亡くした悲しみがこみ上げ、自然と歌詞が心に浮かんできて名曲涙そうが誕生したそうです。森山さんは自分でこの曲を歌うことで悲しみが和らいでいったそうです。さらにコンサートでこの曲を歌うと涙を拭う観客がいたことから、悲しみは分かち合えると思ったのだそうです。そんな森山さんは過去に2回結婚していて、2回とも離婚してしまい、現在は独身ということでした。最初の結婚相手は上智大学理工学部に在籍していた一般男性で、2人は1969年4月に浜松で開かれた森山さんのショーで知り合われたそうです。すぐに恋に落ちた2人は翌年の1970年4月に婚約し、翌年の1971年にハワイで結婚式を挙げましたが、すでに2人の間ですれ違いが生まれていたため、すぐに籍は入れなかったようですが、森山さんが妊娠していることが分かり、籍を入れることになったそうです。しかし半月後の6月6日に森山さんは、身の回りのものだけ持って浜松を出て、東京にある代々木の両親のもとへ帰ってしまいました。そして12月5日に森山さんは一人で娘を出産。そして生まれた娘はお笑いコンビ小木や萩の小木弘明さんと結婚した元ミュージシャンの森山奈穂さんです。森山さんが離婚を思い切った理由として、いつまでも大人になりきれない夫に森山さんが愛想を尽かしたからということでした。元夫はわがままで独占欲が強かったそうで、実家が地元の浜松で鉄工所を営む跡取り息子だったそうです。社長を務める父親は軽自動車に乗りながら、息子にはスカイライン 2000GT やトヨタ 2000GT、 フェアレディ Z などスポーツカーを次々に買い与えていました。典型的なお金持ちの息子だったそうです。離婚を求められても応じてくれなかったそうですが、森山さんの意志も固く、娘に会いたいという要求を拒み続けたようです。ようやく話し合いの場が持たれたのは1974年7月末で、森山さんは娘に会いたいという要望を聞き入れ、
8月末に奈穂さんと一緒に浜松を訪れました。初めて娘に会えたもと夫は固くなな気持ちもほぐれ、その後は離婚に向けた話し合いにも応じるようになっていったそうです。その後は元夫が腎臓を患い入院したこともあって、離婚成立は翌年3月まで伸びましたが、特にトラブルはなく淡々と協議が進められました。そして離婚から半年後の9月に森山さんは音楽ディレクターのジェームス・滝さんと再婚しました。ジェームス・滝さんといえば以前滝良次の芸名で活動していた歌手で、一時期は森山さんのマネージャーを務めていました。結婚記者会見で森山さんは前夫と別居していた4年間人のことを好きになっちゃいけないと無意識に自分を規制していた、でも気持ちを抑えることができず離婚が決まらないうちに再婚を考えるようになってしまった、離婚が決まった時は本当に感無量でしたと話していたそうです。そして再婚した翌年の4月23日で森山さんは息子を出産しました。生まれた息子は歌手として活躍する森山直太朗さんですね。森山さんは会見でジェームス滝さんと今度こそ一緒に頑張りたいと話していましたが、結局ジェームス滝さんとも離婚してしまいました。そんな森山さんの父親である森山久志さんはアメリカ生まれの日系2世だそうで、日本語より英語の方がうまかったようです。娘である森山さんも幼少時から英語の発音を直されていたと言われています。そのため朝ドラカムカムエブリバディで日系人のアニー役には年齢も相まってぴったりで、森山さんがアニー役を務める背景にはさらに深い理由があるということでした。父親の久志さんはプロのジャズ奏者でトランペッター。しかもトランペットを吹くようになったきっかけは、カムカムエブリバディで重要な役割を果たすルイ・アームストロング・サッチモの演奏を生で聞いたからだそうです。戦後にも来日したサッチモを自分の車で迎えに行って、ホテルまで送るなど日本人としては数少ない。サッチモと交流していた人物だそうで、森山さんも幼少時からサッチモをはじめとするアメリカの音楽に触れていたそうです。カムカムエブリバディではジャズやサッチモ、トランペットなどが重要な役割を果たしているようで、日系アメリカ人のアニー役を森山さんが演じるのはもはや必然だったと言われています。いつまでも若々しく演技も素晴らしい森山さんの今後の活躍にも注目しつつ応援したいですね。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録、高評価していただけると嬉しいです。またお会いしましょう。